皆さんおはようございます。おはようございます。ただいまご紹介いただきました円山市民病院の田和田と申します。先ほどからですね、皆さんから今日はものすごいエネルギーをいただきましたので、これからですね、私が私なりのですね、エネルギーを皆さんに方にお届けさせていただきたいというふうに思います。私はですね、医師として、もう今年で45年目になります。でそので最近はですね、臨終にある方々に、前にですね、こういう問いを発してるんですね。例えばですね、特殊に行く人生でしたか、納得できる人生でしたか、このように生を受けたことに感謝してますか、感謝に満ちた人生でしたか、それから人生を楽しみましたか、人生の意味を見つけましたか、などなどです。私としてはですね、全ての患者さん方に一つでもいいからイエスと言ってもらいたいんです。ところがですね、残念ながらほとんどの患者さん方はそういうことを考えたこともないような、そんな表情でですね、最後の瞬間を迎えるんですね。実に残念です。ただしですね、こういうことを考えるということはですね、人生の最終段階になって考えてももう遅いんですね。では翻って私が自分の人生の最終段階を目の当たりにしたというか、もう覚悟したときに、これらの問いにイエスと言えるかどうか、イエスと言うためにはどうしたらいいかということをですね、この8年間ずっと考えてきたんですね。その結果ですね、私はですね、少なくともこの8つの領域においてですね、少なくとも現時点において私にとって最善の方法を、最善のですね、生き方を見つけたと、そういうふうに思っているんです。来年は違うかもしれません。今日はですね、この中の7番目を中心にですね、皆さん方に私の考えをご紹介させていただきたいと思うんですね。この心理学行動脳科学というタイトルになってますけど、実は行動科学も含みます。で実はですね、これらのことっていうのはですね、私の今の生活にとても役立っております。私は院長職っていう職責をですね、拝命してはいますけども、実は雇われ院長ですね、いわゆるね。ですから私の上にですね、理事会があって理事長がいます。病院は赤字でですね、もう理事長からは常に赤字を改善しろっていう、もう針のむしろに座らせているようなものなんですね。患者さん方と面と向かっている時、あるいは患者さん方の家族と面と向かっている時、あるいはこういうことを考えている時はですね、私ハッピーでいられるんですね。でしかもですね、こういうことを考えますとですね、もう自分にできることは何でも目いっぱいやってやろうっていう、そういう気になるんです。でもう一つはですね、私がですね、もし学生時代、若い頃ですね、大学卒業して数年間の30前までにですね、このことをですね、全てのことをですね、今のレベルで知ってたらですね、私の人生もっと違ったものになっていただろうと、そういうふうに思っております。もちろんいい意味でですね、ですからそれだけですね、私にとってもですね、驚きの発見がたくさんあったということです。この中の今日はですね、この7番目を中心にですね、ご紹介させていただきたいと思うんですけども、実はですね、その前にですね、今日のですね、その万人のしおりと幸福、何でしたっけ、万人のしおりと同じようにですね、私はですね、この私たち人類をですね、支配する自然の法則、原則があると思っています。でこれをですね、ここに、一応ページとして2ページにわたってですね、載せておきますが、今日は詳しくお話はできません。特にですね、この供給の法則というのはですね、実はこの供給の法則はですね、今ない、アイデアだとか物、サービスですねとかを供給せよということです。つまり、吉野先生がですね、リチウムイオン電池を発明したときに、供給ほとんど3年間ほとんど売れなかったと言ってました。でも今はものすごい需要があるわけです。つまり物事をですね、先に供給する、供給してですね、その需要を掘り起こせと、こういうことなんですね。アイデアもそうですよということがですね、この供給の法則になります。あとはですね、農場の法則、成長の法則、そしてこれに似たような考え方です。偉大なる存在への感謝とか、そういうものもですね、常に私たちはですね、そういうことを感じている方がですね、その偉業を成し遂げると、そんなふうに私は思っております。さて、心理学としてはですね、まずアドラー心理学ということでですね、お話をご紹介させていただきたいと思うんですけど、これは実は数年前にですね、嫌われる勇気という本が出ましたね。でこの方を、この本を書
郎さんというですね、ギリシャ哲学の、その研究者なんです。なぜギリシャ哲学の研究者がアドラー心理学を紹介したかというとですね、実はアルフレッド・アドラー自身がですね、このギリシャ哲学の影響を受けているというふうに言われているんですね。特徴がですね、ここにまあいくつかあるんですけども、アルフレッド・アドラーというその精神科医によってですね、ほぼ一代で築かれた心理学ですね。その特徴はですね、例えば課題の分離というのがあります。子供がですね、勉強しなくて親が困っていると、でも勉強するかしないかは実はですね、子供の課題なんですね。親の課題ではありません。親はどうすることもできません。ただし親はですね、子供に対して共同の共通の課題にしようという提案ができます。例えば、塾に通ったらどうだとかですね、あるいは家庭教師をつけようかとか、そういうふうなことで提案はできる。しかし子供が拒否すればですね、もう親はどうするもできないということですね。ですからこの課題をですね、誰の課題かということをちゃんとわきまえなさいと、相手のですね、領域に土足で踏み込むとですね、親子だってですね、その正常な関係は保てなくなりますよというのがアドラーの考え方です。それから、何が与えられているかではなくてですね、与えられたものを最大限使うようなですね、生き方をしなさいということですね。これ万人の教えともう似て共通していると思いますけど、そしてですね、対人関係が全てというふうに言ってますけど、共同体感覚というのがあるんですね。これは共同体に対する貢献感というのがですね、その人の生きる、その動機づけになると。で、もう一つ大事なことはですね、ある共同体で行き詰まったらですね、より大きな共同体の声を聞けと。これはですね、私は今のですね、グローバルな社会においてはですね、とても大事な考え方ではないかというふうに思います。次にですね、フランクル心理学ということをご紹介しましょう。このフランクル心理学もですね、ビクトル・フランクルという精神科医によってですね、築かれました。この方はですね、ご存知の方も多いと思いますけども、夜と霧とかですね、それでも人生に癒しという、そういう名著を書かれた、いわゆるですね、ナチスのですね、によるユダヤ人迫害ですね、その、ホロコーストの生き証人の一人です。でこの方がですね、このフランクル心理学、実存心理学と見えますけど、2ページにわたって書かれてますけども、かいつまんで言いますとですね、人生にはどんな時にも意味があると。あなたがたとえ人生に絶望しても、人生はあなたに絶望することは決してありはしないというふうに言っています。そして究極的にはですね、私たちは人生に期待する必要ないと言っています。私たちの方がですね、実は人生から期待されているという存在なんですよということなんですね。ですから、この考え方はですね、人生の意味におけるコペルニクス的転換と呼ばれる考え方です。だから人生の意味、あなたのその期待されていることをですね、探して生き続けなさいという強烈なメッセージなんですね。で、ビクトル・フランクル先生はですね、この極限状態にあってもですね、実はですね、ユーモアを忘れないという、どんな状況でもですね、笑いを忘れないというメンタリティの持ち主でもありました。私はですね、このビクトル・フランクル先生がですね、この強制収容所、そのアウシュビッツをはじめとした強制収容所を生き延びたのはですね、決して偶然ではないだろうというふうに思っております。で、ビクトル・フランクル先生はですね、このフランクル心理学っていう、実存心理学とも呼ばれますけど、これを確立したんですが、その他にですね、私たちに2つまた重要なことを教えております。それはですね、セレンディピティ、という考え方に通じる考え方ですね。セレンディピティというのは、災いを福に転じるという考え方ですね。私たちを不幸にするのはですね、危機的状況そのものではないと、それに対する私たちの態度であると言ってます。つまり、そのアウシュビッツに入れられたということがですね、私たちを不幸にするんじゃなくて、それに対する態度であるということです。態度以下でですね、災いを福に転じることができるということですね。これは実は1200年前の弘法大師もですね、知らず自身の天楽太郎と言ってまして、これはですね、人々は自分自身の心がですね、極楽も地獄も作っていることに気づいてないということです。考え方次第でですね、天国にもなり極楽にもなり地獄にもなるって、こういうことですね。そして、変えられる逆境であればですね、変える努力を最大限してくださいと。変えられない逆境に対してはですね、態度を変えなさい、態度を変えてセレンディピティを獲得してくださいっていうふうにですね、言ってます。もう一つですね、重要な教えはですね、いろんな刺激に対して、ストレスに対してですね、すぐに反応することを戒めてます。即反応することを戒めてます。これはですね、今
あのアンガーコントロール、アンガーマネジメント、皆さんの中にはそういう講習を受けた方いらっしゃるかもしれませんけど、6秒ルールっていうのがありますね。6秒以上ですね、待ちなさいと。そうしますとですね、その即反応しますとですね、交感神経系優位の反応になるんですけど、6秒以上のですね、その間を置けば副交感神経系優位の反応になってですね、これがですね、自分にとっても相手にとっても望ましい反応になりますよというふうに教えてくれてるんですね。で、実はこれはですね、この次はですね、実は72時間、あ、これがそうですね、72時間ルールっていうのがありまして、これはですね、あのフランクル先生が発祥かどうかちょっと私は確認をしてないんですけど、もう一つはですね、あの怒りにコントロールは、怒りのコントロールは6秒でいいんですけども、パニックのコントロールはですね、6秒では短すぎます。これは72時間です。まずですね、パニックの、ま、なるようなそういうイベントとかですね、あるいはその情報とかですね、ストレスが認知した場合はですね、ストップボタンを押してください。72時間です。そして、あ、そして72時間後にですね、ストレスになる予約をするわけで、ご自身のですね、手帳に書いてください。きっかり72時間後です。その場合何をするかというとですね、皆さんのその好奇心とですね、想像力をたくましくして、そのですね、まあ、おそらくパニックを起こすわけですから、自分にとって、あるいは家族にとって不利な情報ですよね、イベントですよね。その中にですね、一つでもですね、そのメリットになる可能性はないかということを72時間探し続けてください。で、もしですよ、一つでもメリットがあればパニックは消えます。たとえですね、パニックがあのメリットなくても、72時間経ってますから、即反応した時のパニックよりははるかに軽くなっているはずです。例えばですね、ある方、例えばそのステージ4、余命6ヶ月のがんだというふうに言われたという方の、まあ、実際の感想なんですけども、そういうことを聞かされて初めてですね、自分が生きている実感がしたというようなことを言ってます。ですから、どんなですね、悪い情報であったとしてもですね、何か可能性として一つでもですね、いいメリットになることがあるではないかと、それを探し続けてくださいというのが72時間ルールです。ただ72時間ルールというのはいくつかありましてですね、あの例えばその災害救助においてはですね、72時間以上経ってしまうと、その救命率がかなり下がるという72時間の壁ということもありますし、あるいはですね、例えばですね、行動心理学では、例えば何かを決断したとか、あのいいのそのことを聞いてこれをやろうと思ったけども、それをですね、やるときに72時間以内にやりなさいということですね。72時間以内にやれないとですね、一生やれませんよと。私は3日坊主でぶったからいいと思ってます。 とにかくやるってことですよね。やるってことが大事だということで、あのこの他人とその自身を守る心理学はですね、ちょっとあの時間が ありませんので、ちょっと飛ばします。これ大事なことなんですけどね、もし時間があればですね、ちょっと戻っていきましょう。それからですね、あのこれは行動改革なんですけど、この中でですね、2つご紹介します。パーキンソンの法則と、それからパレントの法則。パーキンソンの法則にはですね、実は第1と第2がありますけども、ここではですね、第1だけです。仕事の量はですね、完成のために与えられた時間を全て満たすまで膨張する。これあの事前は読んでもですね、何のことかあんまり分かりませんけども、例をですね、皆さんにお示しすればですね、すぐお分かりいただけます。例えばですね、皆さんが若い頃ですね、若い頃、上司あるいはですね、学生の頃ですね、教授からですね、レポート提出を求められたとしましょう。そのレポートをですね、例えばその締め切りですね、4週間、2週間、1週間、3日というふうな4つの条件があるとしてですね、パーキンソンが研究した結果ですね、その最終的に出されるそのレポートの質はですね、4つの条件で全く変わりがないということです。これどうしてか分かりますよね、皆さんね。4週間の時間が与えられたらですね、ほとんどの人はですね、最初から何もしないんですね。で、最後の1週間になってちょっと考えて、4日前になってですね、真剣に考えて3日でやるということです。ですから4週間あろうが3日あろうが変わらないということです。これは、ね、私はですね、こういうふうに言い換えられると思うんですね。つまり仕事はですね、締め切りをですね、自ら設定しないと永久に終わらないということです。ですから自ら自分で締め切りを設定しないとですね、仕事っていうのはこなせないですよという、まあ、これをですね、あのその行動改革としてはですね、あの言ってますので、自分のですね、ご自身のですね、あのその、まあ、あの計画にですね、取り入れてはいかがでしょうか。それからパレットの法則というのがあります。80-20の法則というのがありましてね、
これは非常に面白いんですけども、例えばですね、皆さん方の会社の生産性はですね、従業員の2割のですね、仕事で 2割のですね、その、まあ、なんていうの、労働で賄っているということです。逆に言うとですね、逆に言うと皆さん方の会社の仕事の8割はですね、2割の従業員がやってるということです。あの、私はあの8割の従業員が無駄だって言ってるわけじゃありませんよ。2割のですね、仕事を伸ばすために8割の人たちが必要なんですね。だから8割までは非常に簡単だけど、あとの2割がすごく努力がいるということなんです。で、逆に言うとですね、皆さん方の8割のですね、売上のですよ、会社の8割の売上はですね、2割のですね、常連客がもたらしているということです。ですから、あの、お得意さんをですね、大切にしましょうということです。これはどこでもやってますよね。スーパーでも囲い込み作戦といってポイントカードと思ってるとか、そういうのはそういうことですよね。はい。ですから、その、この常連客、お得意さんをですね、まあ、増やすという、そうすればですね、その売上は安定するということですね。さて、これからですね、ちょっと脳科学に移ります。脳科学、現代脳科学の成果はですね、この4つあると言われております。1つがですね、脳の可塑性ということですね。脳はですね、実はあの、その適当なですね、適度な刺激、それから学習経験でですね、その鍛錬でですね、いかようにもですね、どんなに年を取ってもどんどん成長するということです。形を変えていくということですね。これプラスティシティというのは、あの、まあ、プラスチックというのはあの硬いんですけども、もともとは形を変えるという意味ですからね。で、実はですね、この、その大部分がですね、次にありますエピジェネティクスという考え方に支えられております。エピジェネティクスというのはですね、実はその遺伝子そのものよりも遺伝子の発現の方が大事だという考え方です。あの、私たちのですね、人類のその祖先はですね、約20万年前にアフリカのサバンナに現れた集団だと言われております。で、その集団の遺伝子とお釈迦様の遺伝子とレオナルド・ダ・ヴィンチの遺伝子とアインシュタインの遺伝子と、そして今私たちの遺伝子、基本的に変わりません。20万年間ですね、人類の遺伝子は進化していません。で、約3万個の部品があるわけですよね、私たちの体っていうのはですね。3万個の部品って、まあ、タンパク質ですけど、それをですね、どの時期にどれだけ発現するかということが人によってそれぞれ違うということです。いろんな経験だとかですね、学習、そして思いですね、思いをですね、信ずることとか、そういうふうなことでですね、遺伝子の発現が変わっていくと、しかもダイナミックに変わって調節されているというのがですね、このエピジェネティクスということですね。で、私たちが例えばお釈迦様のようなですね、考え方をしてですよ、お釈迦様のようにですね、自分がお釈迦様だと思って信じて生きるぞとですね、お釈迦様に近い遺伝子になってくると思います。そういうのが今エピジェネティクスという考え方です。ミラーニューロンに関しては次にもうちょっと詳しくお話をします。で、このバイオディレクショナルハイウェイというのはですね、心と体がですね、双方向的に影響し合っていると、そういう考え方があるんですね。で、このニューロ、その鏡に神経細胞、ミラーニューロンのことについてちょっと詳しくお話しますとですね、実はですね、猿の赤ちゃんに対してですね、人がですね、向かって舌を出しますとですね、次の瞬間、猿の赤ちゃんも見えますか、ここに小さなベロを出してます。これはですね、あの、霊長類以上にあるミラーニューロン、鏡神経細胞っていうその細胞群集団のその作用なんです。で、これは1996年にですね、ジャコモ・リチョラッティというイタリアのですね、あの、脳科学者によって発見されました。まだ発見されて四半世紀経ってないんですね。ですから、これから、あの、もっとですね、あの、ますますその研究が進んでくると思うんですけど、これはですね、私たちっていうのはですね、常に他人の行動をですね、その真似る、模倣する、そして他人の痛みとか心を分かるという、そういうのが、あの、その生まれつき備わってるということなんです。これがですね、鏡神経細胞と呼ばれるものなんですね。で、実はこの鏡神経細胞って、ですから同じ国民はですね、同じ言葉をしゃべります。同じ地域の人たちはですね、同じ方言をしゃべりますね。まあ、ですからそれはですね、近い地域の人たちのですね、絆を深めるのにすごく役立っています。ただしこれがですね、逆にですね、全然その地球の裏側の人たち、見たこともないような人たちに対してはですね、これを差別をすることになりかねないんですね。そのためには
私は先ほど最初にご紹介しましたアドラーのですね、そのもっと広いですね共同体の声を聞けというふうな考え方に賛同したいんですけども、実はですね、まあ、つながるという意味でですね、私たちがつながっているという意味でですね、ミラーニューロンということでつながっておりますけども、例えばその宇宙までですね、私たちのつながりをですね、拡大してみましょう。共同体としてですね、例えば私たちの体の中の流れている血液、この血液は赤いんですけど、それはですね、鉄がですね、その酸素のキャリアとなっているからです。ヘモグロビンというタンパクがあって、そこの中にヘモタンパクが鉄をこの使って酸素を運んでいるわけです。では、じゃあ鉄のオリジンはどこかということですね。鉄のオリジン。太陽の中にですね、鉄があるということはですね、スペクトル解析で分かっています。しかし、現代宇宙物理学の解釈ではですね、太陽の中でですね、核融合で鉄まで核融合が進行するということはありえません。太陽の中で核融合が進行してですね、できる元素はヘリウムまでです。太陽の3倍で酸素まで、太陽の8倍でケイ素まで。鉄ができるのはですね、もっともっとより大きなですね、質量の星か、星の最後に超新星爆発というのをしますね。その時にですね、ものすごいエネルギーが出て、それがですね、その一気にですね、その核融合が進んで、鉄だとか、あるいは金もそうです。そういう元素がですね、できて、それが宇宙空間にばらまかれるわけです。それが凝縮して星になってですね、また何億年か経てですね、超新星爆発で宇宙に分散されて凝縮して何代か繰り返しているのが今の宇宙なんです。ということはですね、私たちが今使っている私たちの体の中の鉄、他の元素もそうですけども、実はですね、宇宙にあったものなんです。宇宙からの贈り物です。私たち人間だけではなくてですね、脊椎動物すべてその血が赤いですね。あの鉄はですね、宇宙からの贈り物ですから、そこでですね、私たちはつながっているんだということです。そこまで広げるとですね、共同体感覚というのはそこまで広げる必要があるかどうかは別として、そこまで広げればですね、私たちは人類みんなつながっているというふうな感覚になるんではないかなというふうに、私はですね、考えたいということですね。まあ、これは直接脳科学とは関係ありませんが、まあ、そういうですね、私たちのつながりのオリジンはどこか、宇宙ですよと、そういうふうに言えるんではないかと思います。もう一つですね、現代脳科学の成果としてはですね、あまり取り上げられないんですけども、私はですね、この左脳と右脳のですね、働きということでですね、ご紹介させていただきたいと思います。で、これをですね、私がこの作った理由はですね、このジルボルティ・テイラーっていう方が書いたですね、奇跡の脳という本を読んだからなんですね。で、このジルボルティ・テイラーっていう方自身がですね、実は脳科学を研究していた現役の脳科学者でした。37歳の時にですね、左側の脳出血を起こしました。そのために全失語になったんです。全失語というのはですね、喋れない、理解できない、その状態からスタートして8年かけて 100% 元に戻ったんです。ちょっと失礼。その奇跡の脳という本はですね、その闘病記が書かれているんですけど、しかし奇跡というのはですね、実は 100% 戻ったことではないんですね。ないんです。この全失語の状態にあった時にですね、この方の感覚としては、自分はですね、至福の真っ只中にいたっていうんです。不思議ですよね。どのぐらいの至福かといったらですね、涅槃の境地と言ってるんですよ。この方仏教徒ではないけど、ニルヴァーナっていう言葉を使ってまして、ニルヴァーナっていうのは英語でですね、この涅槃の境地を表す言葉なんですね。で、なぜそういうふうに感覚になったか、結局これはですね、左脳、左側脳出血を起こしまして、その左脳機能が全く低下してしまったんです。ですから相対的に右脳が上がったわけですね。で、その右脳がですね、でこの方は自分の症状を通してですね、この左脳と右脳の違いをですね、解説している、これは脳科学者なんですよ。 だと私は見てるんです。それに従ってですね、この作図をしたのがこの、表です。これはお手元の皆さんの資料にもあると思います。これ左脳の機能、右脳の機能ですね。左脳と大体1対1に対応してるんですけども、
ないということです、で電気の際とかですね、原爆リターとか、そのこの左脳はですね、自己、自分を主張するんですけどもね、右脳はですね、リターとか寛容さをもたらします。それから、左脳はですね、理論とか論理を大事にしますけども、右脳はですね、好奇心とかですね、想像力とか、その、まあ、イマジネーション、クリエーション、こういったものを、司っていると言われております。元ラグビーのですね、やってた方でですね、経営コンサルタントの方がいらっしゃいましてですね、この方はですね、現場力っていうのを大事にしているというふうなことを、まあ、テレビで見たことがあるんですけどね、この現場力っていうのはですね、この私はですね、右脳がですね、司っているんではないかというふうに思っています。4年、この方がですね、代表的なその例はですね、4年前にですね、ラグビーワールドカップで、南アフリカと日本が対戦してました。日本はですね、負けてたんですね。でエディ・ジョーンズ監督はですね、同点をですね、その作戦を指示したんです。ところが現場の人たちはですね、逆転を狙ったんです。なぜかといったらですね、このぶつかってますから相手の息遣いが分かるわけです。相手がどんな風に焦ってるかとか、そういうことが分かってるわけです。それを肌で感じて、それ15人で全員で相談してですね、逆転をトライを狙おうという作戦に出たということですね。結局それはですね、現場で判断するしかないんですね。これはですから、右脳がですね、私は司っているんではないかというふうに思っております。まあ、大事なことはですね、ちょっと忘れてしまいました。大事なことはですね、左脳と右脳をですね、統合してですね、私たちは判断するべきなんですね。ところがですね、現代社会どこに行ってもですね、完全なる左脳優位社会です。もっと右脳をですね、使いましょうよということなんですね。で右脳と左脳、右脳だけ使えばいいって言ってるわけではありません。右脳と左脳をですね、両方バランスよくっていうことなんですね。例えばですね、このジルボルティ・テイラー先生がですね、前失語の状態にあった時に涅槃の境地にいたっていう感覚がありますね。実はこの感覚の表現はですね、左脳機能が改善しないとできないんですね。この人がもし左脳が改善しないとですね、私たちはそういうことを知る由もないんです。ですよね。ですからあくまでもですね、何か外に表現するときにはですね、左脳と右脳がですね、バランスを統合した状態でやってくださいよということですね。このテイラー先生という方のですね、その出血部位ですけどもね、この前頭葉のですね、一番後ろ側にですね、左側ですけども、このブローカーっていう中枢があって、これ喋る方ですね。それから側頭葉のですね、前側にですね、このウェルニッケっていうのがあってですね、これがウェルニッケっていうのがあって、ここがですね、感覚言語理解する方です。その他にですね、実は頭頂葉の左側ですけども、頭頂葉にですね、方向的連合やっていうのは、オリエンテーションアソシエーションエリアっていうのがあるんですね。ここがですね、実は私たちのですね、身体と外界をですね、区別してくれることを認識させる領域なんです。ここもやられてたんです。ですから、この、自分がですね、この壁と一体になっていると、そんな感覚があったらしいです。そのテイラー先生のこの本を読んでお読みください。でということで、自分がですね、でその周りにいっぱいですね、人がいて、仲間がいて、みんな自分を見守ってくれてるっていう、そういう感覚だったそうです。まあ、それをですね、涅槃の境地と言ってて、これが右脳のですね、 ですから左脳がその極端に低下してますから、右脳がですね、強調されてるということです。もっとですね、面白い研究はですね、実はそのスペクトっていうですね、シングルフォトンエミッションコンピュータートモグラフィーっていう機械の中で、その脳のですね、これは脳のですね、部位をですね、機能を見ることができるもの、そういう装置なんですけど、そこの中にですね、チベットのその瞑想の名手とですね、それから、聖フランシスコ修道僧のですね、の祈りの、まあ、名人をですね、何人か招待して、そこの中でやってもらったんです。で、神と一体になったとかですね、宇宙と一体になったという感覚の時にですね、その合図してもらうようにしてもらったらですね、実はその合図をする直前にですね、そのブローカーとベルニッケエアリアが低下してですね、さらにその後ですね、先ほど言いましたオリエンテーションアソシエーションエリアですね、方向的連合やこの外界と私たちを区別する領域がですね、低下して、その後にですね、その、なんて言いますか、瞑想の人たち、いろりもですね、神と一体になったとか、そういう感覚になったということであります。
私たちがですね、瞑想するということはですね、左脳機能を抑えてですね、右脳機能を優位にさせる。そして何かこう偉大なる存在、あるいはその自然のですね、力とこう一体になる、そういう感覚になるというふうなことがですね、まあこういう研究でも示されております。さて、ここでですね、レオナルド・ダ・ヴィンチのですね、生き方をですね、ご紹介します。これはマイケル・ゲルプっていうですね、このアメリカでですね、アメリカにはそのいろんなその例えば自己啓発セミナーとかですね、能力開発セミナーとかいろいろありますよね。その中の人にマイケル・ゲルプさんがですね、お話をしてます。インターネットでですね、見れます。で、ここに書いてあるですね、悪な好奇心、絶え間どる好学心、体験し失敗に学び、五感を解きします、不確実性に寛容である、芸術と科学を調和せよ、両手を使うなど身体を鍛錬せよ、全てがつながっていることをですね、意識せよということです。ですけども、例えば好奇心というのはですね、右脳が司っております。で、この失敗に体験し失敗に学びというのはですね、今日はお話ししませんでしたけど、私が最初に2ページにわたって原則と法則というのがありましたね。その中のですね、成長の法則、自立の法則にですね、これが入ってます。この失敗に学ぶということがですね、それに入ってます。この不確実性に寛容であるという、これは右脳が司っていますし、この芸術と科学を調和せよというのはですね、文字通りですね、左脳と右脳を統合せよというような言い方じゃないかと。で、この身体を鍛錬せよというのはですね、身体を鍛錬してですね、この心を鍛えなさい、心を鍛えて身体を鍛えなさいと、両方向的な、そういうことにつながるんじゃないかと、全てがつながっているという、これはレオナルド・ダ・ヴィンチの生き方というのはですね、素晴らしくですね、私はなんて言いましょうかね、理にかなった生き方ではないかなというふうに思っております。ちょっと時間がありそうですから7時までよろしいんですよね。じゃあ5分前に終わります。ちょっとですね、ちょっと戻りましょう。これ他人と自分を守る心理学ということでちょっとご紹介しますとですね、このシルバールール、もともとですね、ゴールデンルールっていうのは皆さんよくお気になったことがあると思います。自分がやってほしいように他人にやるということですね。その逆がですね、やってほしくないことは相手にやらないというのがシルバールールです。そこにですね、タルベン・シャハンというですね、ポジティブサイコロジーの世界的で権威の人がですね、パンチラルールというのを作ったん